それではただいまから議会運営委員会を開会いたします。まず1、令和4年12月定例会における質疑一般質問の通告内容について議長より発言の申し出がございます。委員長なります。議長、はい。皆さんこんにちは。各議員の皆さんにおかれましては、来週からの質疑一般質問前の大変お忙しい中ではございますが、今定例会の質疑一般質問の通告内容について急遽ご意見をいただきたい案件が生じましたので、大変貴重なお時間をいただくことになりまして、いただくことになりました。またこのことによりまして、今回の質疑一般質問の通告内容についてまだホームページ等に掲載し、市民の方へお知らせができていない状況であることをまずもって申し添えておきます。それでは早速、先ほど各派代表者会を開催し、本件につきましては意見聴取を行いましたので、その結果についてご説明させていただきます。今回13名の議員さんから発言通告書が提出されておりますが、その中で今回ご意見をいただきたい議員の発言通告書の大項目3をご覧ください。内容につきましてはご覧の通りでありますが、議員各位におかれましてはご承知の通り、議会での質問はあくまで当該団体の行政全般について執行機関の見解を問い、市政発展に寄与するためのものであります。このことを踏まえますと、このような質問通告は前代未聞でありまして、当選後全議員が提出された誓約書、さらには先の定例会最終日に議会として八代市議会のさらなる発展と円滑な議会運営に関する決議案も可決しており、その趣旨にも反するような内容でございます。そこで今回のように議会の品位を傷つけるような発言通告内容や表現である場合は、質問の範囲を超えます。また議員28名全員に疑念をかけられるような内容でもございますので、本来議長は円滑な運営を図る立場から当該議員に対して訂正や注意勧告をする必要がございます。しかしながら私としましては、議長の議事整理権により独断ですることはせず、全国市議会議長会に確認いたしましたところ、今回のような事例に関してはまず各派代表者会で取り扱いについて協議し、さらには議会運営委員会に対して議長より今回の事案について正式に諮問し、その答申をもって判断することが望ましいと回答を得ております。そのようなことから本事案の取り扱いにつきましては正式に議会運営委員会に諮問をいたしたいと思います。具体的な諮問内容といたしましては、先ほど開催いたしました各派代表者会での協議結果、当該議員所属会派代表に調整をいただき、ご覧のとおり当該議員より修正後再度発言通告内容が提出されております。そこで変更も含め再度提出された発言通告書の内容でよろしいか諮問に立つものでございます。またご参考までに、これは今回の案件に限ったことではございませんが、議場内における発言において根拠のない噂話や個人が特定できる誹謗中傷等の発言があった場合は、その発言に対して名誉毀損や処分要求、懲罰の対象になる旨、全国市議会議長会からの見解も出ております。国会議員のように免責特権を地方議員は有しているわけではございませんので、釈迦に説法ではございますが、改めて皆さん方にもご理解をいただきたいと思っております。それではご協議方どうかよろしくお願いいたします。以上です。ただいま議長から諮問内容についてございましたが、何かご意見等ございませんか。ありませんか。
委員長。増田副委員長。はい、代表者会議でちょっと話しすまして、ちゃんときちんとこう、対応されて、訂正されております。まあ、この文面については、何ら問題はないかと思います。しかし、先ほど議長が言われたように、本議会のその時に、やはり問題になる発言がもしあった場合には、やはり、それはこことまた違ったことになりますので、問題発言があれば処分の対象、つまりは懲罰の対象になると思うので、十分本人さんには、気をつけて、対応していただきたいなと思います。まあ、そういうことから、それができたりすれば、なんだこの訂正された通告書については問題ないと思っております。他にございませんか。はい、それでは先ほど本件につきましては正式に議会運営委員会に諮問があっておりますので、議会運営委員会としての答申は再提出された発言通告書で、了承するということにご異議ございませんか。ご異議なしと認め、議長がこの場に出席しておられますので、この場で先ほど議会運営委員会としての協議結果を答申させていただきます。また先ほど議長から発言がございましたが、議場内における発言についての処分等についても議会運営委員会としても再認識することにご異議ございませんか。ご異議なしと認め、そのように決しました。次にその他について何かありませんか。なし。なければ以上で本日の議会運営委員会を閉会いたします。